はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルフィッシュです。トイストーリー 3DS のゲームですね。続きをプレイしていきたいと思います。さあ今回はですね、ウッディ以外がゴミ扱いされてしまって、というかまあアンディはそういうつもりはなかったんですけども、まあ誤解があってゴミと同じような感じになってしまっている状態なのをウッディが助けに行くというシーンですね。トイストーリー3でも実際にあったシーンだと思うんですが、ここをやっていきたいと思います。延長コードを手に入れろと言ってますね。延長コードはあの台の上にあるので、これをちょっとずらしてですね、こいつに乗って、おりゃという感じですね。で、延長コード。今あそこにイマジネーションボールがあったような気がしたんですけど、ちょっとこれを持ってるとどうにもならなそうなんで一回置きましょう。え、これ電源を入れて送風されてどうなんだろう。ちょっと先にイマジネーションボールを回収しちゃいましょう。なかったし。となるとこれはどういうことなんだ。これで乗れるよと。これも押せるのかな。これは押せないな。光っててすごく気になるんだけど押せない。ゴミから救えって、ゴミがどこにあるかだな。この近くにありそうですけどね。これは押せないですね。ここに固定ってことはここにあるのをやっぱ使うってことだな。こっちには行けないか、行けるか。よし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 。あー、いや、やっぱ場所としてはあそこであってそうですね。ここで届かないと。あそこがうまく届くと変わるってことだな。おー、なんとかたどり着きましたね。このイマジネーションボールをたどっていけば自然とゴールにたどり着けるような、そういう親切設計になってそうですね、ゲーム自体は。で、降りて、よいしょと。これで外に出れるのかな。まだ出れないですね。よいしょ。おりゃっと。うん、これでここもドアを開けました。チェックポイントに到着。で、あそこに送風があって上に行けってことか。あのコンセントを抜かなきゃいけないのかな、もしかして。今度はこれ押せないから乗って、
なるほど、こっちには行けないのかな。あ、行けるね。行けるけど、ここで電源を切りましょう。もうこの工具たちの上をうまいこと渡っていくんだな。よしよしよし。いい。ああなるほどね。これでさらに登ってウディが進んでいくと A を押せと。何が大きいんだろう。ここでも保安官のゼニガザ刑事みたいなやつが役に立つわけだな。よいしょ、ほい。でここに戻ってきたら届かないか。ここは逆に電源入れなきゃいけないんじゃないの、もしかして。そうだね、やっぱ電源を入れて、もう一回チャレンジしましょう。ん、意外と難しいな。この上から行った方がいいのかな、もしかして。あ、そうですね、扇風機みたいなやつの上から行った方が良かったですね。で、ゴミ箱に入っている友達を、ああもういないとなってるんですよね。外に出されちゃってると。ゴミ収集車が向かってきた。ピンチですね。ガレージのドアを開けないと。うん、なるほど、ガレージのドアを開けろと言っても今どこにいるのかがわからん。どこにいるんだ。ここは今車の下ですね。で、ガレージのドアってことはここか。違うな。ちょっと全体を俯瞰的に見られるようなところがあると分かりやすいんですけどね。ここ今のゴミ箱ですよね。で、ここが車の下で、ガレージのドア、ここかな？違うな、ここは来たところだな。ってことは、ここじゃなくて、ここでもないと。どこなんだ、ドアは。スイッチはなんかドアの脇にありましたよね。こっち行ってなかったから、もしかしたらこっちに行くと何かあんのかな。あ、やっぱりだ。このイマジネーションボールがヒントですね。あ、そうそう、ゴミたちは自分たちで抜け出してきたんですよね、結局は。アンディのことはもういいよ。ゴミみたいに捨てられそうになったんだって悲しいな。
これはここでは語られそうにないんですけど、実際にはゴミ袋に入れて屋根裏部屋にしまおうっていうふうにアンディは考えていたんですけど、それをアンディのお母さんがゴミだと勘違いして捨てようとしてしまったんですよね、確か。これでサニーサイドに行くのかな、今から。あ、サニーサイドだ。ここで、あ、ロッツォがいる。ビッグベイビーとかもいますね。そうすると、ケンとかもいるのかな。お、ロッツォだ。いやー、こんにちは。知らない声が聞こえてね。というふうに、ロッツォがまあ出てきましたけども、ちょっと長くなってきましたので、今回は一旦ここまでにしてですね、次回、サニーサイドを本格的にプレイしていきたいというふうに思います。というわけで、今回はここまで。